今年ももうすぐですね、事故から13年、3月11日を迎えます。県内をはじめ、大きなダメージを受けた方々のなりわいの復興や精神的な苦痛は、13年を過ぎてもまだ続いています。避難者の数も現在2万6000人余りとされています。帰還した方々の生活保障は徐々に打ち切られています。このような中、福島第一原発事故の収束・廃炉作業は困難な課題がたくさんあります。国際社会及び国民の理解も得られないまま、廃炉放出が強行されたことには、強く抗議いたします。アルプス処理汚染水、なんで私たちこれ止めなきゃいけないと思っているかなんですけれども、まずアルプス処理汚染水、私たちアルプス処理汚染水と呼んでいるんですけれども、これはですね、そもそも東京電力、政府もですね、低レベル放射性廃棄物であるというふうに、しているわけですね。つまりこれは、放射性物質であるわけです。これはですね、もうどうしようもない否定できない事実なわけですね。で、現実的にですね、2051年に廃炉にできるかどうかは、全く未知数な状態なわけです。そうなってくるとですね、これから先ずっとこの低レベル放射性廃棄物をですね、放出し続けるということにもなりかねないということなんですね。非常に政府、東京電力はですね、無責任なことをやり続けているということだと考えています。署名を撤回する際に、カッコ付けをしながらアルプス処理水という表記を使いました。で、ここについては私たちも署名を撤回してから、いや汚染水じゃないのかと運動に取り組まれる皆さんからも指摘をされます。で、一方で汚染水と呼ぶのが風評被害を呼ぶんだというような、社会一般的 なんかこう受け止めのようなことがされている中で、今回この表記を汚染水とするのかアルプス処理水とするのかについては私たちの中でも議論をしてきました。で、結論としてもちろん私たちのこの汚染水に対する認識は変わっていません。あくまでも最初に松本さんがお話をされた通り汚染水だというふうに思っていますし、汚染水を今すぐ止めなくてはいけないということは変わっていません。で、その風評被害と言われる言葉についてなんですけれども、先日も原子力市民委員会の中でもお話がありましたけれども、風評被害という言葉で被害者と加害者が入れ替えられてしまうような操作性、イメージの操作性というものを強く感じています。で、簡単に言うと政府東電はこの事故を起こしてしまった原発に対しての責任があるにもかかわらず、この汚染水だということを取り上げて風評被害をまるでその汚染水という人たちが起こしているんだというような論調にすり替えますけれども、そもそも事故を起こした原発、事故を起こした責任であるとかっていったことを考えたときに、なぜこれを海洋放出しなきゃいけなくなったのかということの責任はやはり政府東電にあるんだというふうに私たちは思っていますので、それを問題性があることを私たちが指摘をすることを風評被害を起こすんだと政府東電が批判してくることについては、私たちとしてはそれは受け入れがたいというふうに考えています。